長文読解のエッセンスの第15回目です。実は今日、この服で撮るのも3回目ということで、だんだんちょっと声のね、出が悪いんですけど、張り切っていきたいと思います。パターンの15個目、早速読みますね。You can beat Bolt no matter how you may try。 意味を先に言ってしまいます。あなたはボルトに勝つことはできません。ボルトっていうのはユーセイン・ボルトですね。つい1ヶ月くらい前にロンドンで走ってましたね。ユーセイン・ボルト、ボルトに勝つことはできません。で、ここに、今日やる、ポイント、パターン15、何か、ノーマターに、その後にHow っていう、まあ、疑問詞がくっついて、その後にまた SV っていう文が続くよっていうものなんですけれども、No matter how you may try、先に意味を言ってしまうと、あなたがどんなに頑張ろうとっていう意味です。あなたがどんなに頑張ろうと、あなたはボルトに勝つことはできませんよっていう意味になるんですが、なんでそうなるのか。Matter っていう、ここに出てきてますが、Matter っていう言葉には、2つ意味があるので、一つは物質っていう時に matter って使います。もう一つの意味が、問題っていう意味もあるんだね。What matters with you みたいな、何があったのっていう言い方をするんだけれども、そういった時のような問題っていう意味もあるんだね。で、今そんなの問題じゃないよと、問題ゼロなんだよ、そんなの問題じゃない、あなたがどんなに、How だからどんなにあなたが頑張ろうと、そんなの問題じゃない、関係ないよ。あなたはボルトには勝つことができないんです。そういう意味になります。例えば、ノーマターに続けて、例えば、No matter what you think、あなたが何を考えようとも、私はそれをするよと。そんなのあなたが何考えようと、そんなの問題じゃないよ、俺はこれをするんだ、だとか、 No matter when you come、 あなたがいつ来ようと、その人は会ってくれることはないでしょう、営業マンがいつ来ようとも、その人が会ってくれることは絶対ないでしょう、だとか、No matter how much it costs、それがいくらかかるかなんて、いくらかかっても、まあ、時間だったりお金だったりするかもしれないけれども、まあ時間だろうな、犠牲、どんな犠牲を伴っても俺はそれをやり遂げるよと、絶対買うよと、いうような時に、ノーマター疑問詞、そんなの関係なく、何々関係なくっていうふうに使います。ちょっとこのパターン15に戻って、ノーマター how you may try、 このノーマターを使う時に、ノーマター疑問詞を使う時によくmay っていう、助動詞が出てくるんですね。may の意味覚えてます？ねえ、かもしれないはあるよね。それ以外のも覚えてるかな。may は何々してもいいっていう意味なんだね。つまり、あなたはどんだけ頑張ってもいいですよと。あなたはどんだけ頑張ってもいいけれども、でもやっぱりそれ関係なくボルトには勝てないんですよっていうような、ちょっとなんか皮肉っぽい。例えば、あなた何考えてもいいですよ。でも、そんなの全然問題じゃありません。私はそれをやりたいと思いますとか、あなたいつ来てもいいですよ。でも、あの人には会えないでしょうけどね。みたいな、そういう時によくメイっていうのは使われて、まあそういう意味を持っているっていうことにもちょっと注目しておいてください。同じような、単語で、ちょっとこっち行きますね。疑問詞プラス ever っていうのはくっつく、ものっていうのもあります。例えば、whatever だとか、whenever だとか、
wherever だとか、まあこれも何にせよだとか、いつにせよ、どこにせよっていうような、どこでもいいよ、何でもいいよっていうような、ちょっと譲歩する感じの言葉が含まれるわけですが、まあつまり whatever っていうのは、ほぼ anything だとか、whenever っていうのは anytime みたいな感じに、置き換えることができるでしょうと。wherever だけは any place になるんだけど、まあそんなような感じですね。で、ちょっとここで言っておきたいのが、さっきの no matter の後に疑問詞っていうのは何でもくっつけていいよって言いましたが、唯一一個だけくっつけられないものがあって、whether っていう、するかどうかっていうようなね、時っていうのは、ノーマターなしで使います。それちょっと書くの忘れちゃったので、ちょっと今口頭で言いますが、覚えててください。例えば、ここに今ちょっと書きますね I'm going to do it、whether you do it too or not。 私は絶対それをしますよ。あなたがそれを一緒にするかもしくはしないか、そんなの関係なく、どちらかっていう時の whether っていう、疑問詞がありますが、その単語に関しては、その疑問詞に関しては no matter っていうのはなしで、使いますね。それだけちょっと注意しておいてください順番が、前後しちゃって申し訳ないんだけれども、ちょっとエヴァーの話に戻ると、エヴァーのそもそもの意味というのがあって、エヴァーっていうのはエニーって意味なんですね。これまでエヴァーってどういうところで使ってきたかなって考えてみると、例えばあのHave you ever been to the US? あなたアメリカに行ったことあります？っていう、そういった時にこれまでに1回でもっていう時に ever って使ったよね。それっていうのは any 1回でもっていうふうに置き換えれば意味すんなりいくんじゃないの。つまりあなたは1回でもアメリカに行ったことありますか。 ever はやっぱり any の意味なんだね。だとか、例えばね、どうに書こう、ここでいいか。I will not ever do it again、私はそれを二度とすることはありません、しませんよ、約束します、それを、再びはしませんっていう時に、ever、 いかなる時もそれをもう一回する時はありません。で、このNot ever っていうのが一単語になって Never っていう言葉ができたんだよっていうのも、ここから、分かりますね。ということでちょっと、脇道にもそれましたが、 Ever が any であるっていうのもちょっと覚えてください。ということで、今はノーマター疑問詞についてやりました。時たまよく、時たまね、長文でも出てくると思うので、しっかりマスターしてくれればいいかなと思います。以上です。